い、片手が塞がってない。シャカです。あ、OK、大丈夫、OK、いける。海の中にある世界のお姫様、地上の世界に興味を持ってた。怖いね、ちょっとね。見つからないように地上の世界へと隠れて覗きに行った。早くないか。ある日僕は君に助けられて地上の世界へと戻った。でも姿は覚えてない。目を閉じれば流れてくる君の素敵な声だけは覚えているんだ。もう手拍子こうやってなって速くなって、ね、タウンタウン上にこうやって上げていただいて手を振っていただいてというところでございますけれども、今日は雨でございますから、雨はじわー。でも数人で手拍子してくれたら嬉しいです。あ、はい、ある時海で、そう、海の中で言うみたいね。君のことを見つめた、声の出せない君を。ここではほら速くなります。すぐに君に聞かれてないのに、君の声を距離が増されて君を忘れさせられた。君の全てに恋をしてたのに、でも君の声が目を覚ませてくれた。君は近くにいたのに気づかなかった。君の声だけ追いかけてしまったから、声がなくても暗い海の底で地上に憧れた、悪い魔女に騙されたお姫様。声を失っても笑顔をなくさずに、僕の笑顔を取り戻すため地上に現れた。そしてですね、海をイメージしてください。海で消えていく泡のように手の手をだんだん小さくして消していきます。やっと君の声も姿も見つけた、これからは一緒に歌えた。そしてラストはみんなワカメになるはず。ララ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 、そして皆様の後ろにあるのはシュリンプ。これは何の因縁だ。皆様ガーリックシュリンプ、今日はお持ち帰りでも構いません。家に帰ってビールと共にどうぞ。セバスチャン、お疲れ。